皆さん、こんにちは、こんばんは。いつもは柏には負けられないでアシスタント MC をしています、リーです。今回は後半戦目前の緊急企画やっていきたいと思います。題して J2 補強診断。はい、では早速第3弾になるこちらの企画、今回はこちらの2チームです。町田ゼルビアと東京ヴェルディということで、まあ、今季かなりねオフシーズン前から東京ヴェルディなんていうところは盛り上げてくれましたし、まあ、町田ゼルビアもねかなり大型補強がありどうなるのかというところでねシーズン前から注目を集めた、まあ、こちらの2チームちょっと扱っていきたいと思います。では早速本編に行きたいんですが、こちらの補強診断動画なんですが、まあ、J2 の22チームを統一評価でちょっとね補強診断していこうという企画なんですが、こちらあの評価基準がございます。でこちらの評価基準に関しては第1回のアルビレックス新潟 FC 琉球の動画で詳しく説明しているので、まあねそちらの動画まだ見たことないよという方はねぜひそちらを見ていただければなと思います。まあそしてこちらの動画のね概要欄の方にもまあ文字だけにはなるんですが一応評価基準書いておりますので、ぜひねそちらを見ながら見ていただければわかりやすいかと思います。ということで、まあ評価基準に関しては詳しい説明はこちらの動画では省かせていただきます。では早速東京の2チーム、まずは町田ゼルビアから見ていこうと思います。まあ町田ゼルビアかなり補強多いですね。なかなかね今まで結構去年なんかはずっと1年固定メンツで戦ってきたという中でのこういった補強になります。ではまずフォワードからちょっと見ていきたいと思います。はい、やっぱりなんといっても外国人ですね。まあチョンテセ選手とドゥドゥ選手ってところがやっぱりこちら町田ゼルビアにとってはオフの目玉補強になりました。ただ現状を見てみるとまあね両者とも得点とかねチョンテセ選手に関してはアシストとかはしてるんですが、まあ、なかなかねスタメンで出る機会っていうのは少ないのかなという現状になります。まだね600分いってないのでどちらも C 評価となっているんですが、まあ、得点を取っているので、まあ、プラス評価つけさせていただいております。まあ、その中でもフォワードとしてやっぱり注目すべきは太田修介選手ですね。はい、まあ、こちら甲府からの、まあ、甲府でも結構試合に出ていた選手で結構移籍は驚いたりもしたんですが、まあ、現在16試合で、まあ、867分ではあるんですが3得点2アシストというところでかなり欠かせないところになっていますね。まあ、甲府では結構ワントップとかやったりしてたんですが、まあ、町田では今年結構サイドとかでね存在感を示すことが多くなっています。まあ、とても素晴らしいですね。結構、まあ、ここからね後半戦でどんどんスタメン出場も増えるでしょうし、まあ、ゴールとかもね増えていくんじゃないかと思われます。まあ、そして横浜 F マリノスから、まあ、期限付き移籍のウダウターラ選手、こちらもね期待の選手ではあるんですが、まあ、なかなか、ね、試合の出場数特にねスタメン出場とかはないという現状なんですが、まあ、こちらのね若手選手とかも、まあ、後半戦に行くにつれてね、まあ、必要になってくる戦力かとは思います。そしてやっぱりねこのミッドフィルダーの2人ですね。まあ、高江選手に関しては去年レンタルで今年完全移籍ということでね一応補強のメンツに入れさせていただきました。こちら文句なしの A 評価です。そしてこちらの黄色の S 評価、まあ、チームにね1人ずつ S 評価付けさせていただいてるんですが、まあ、こちら事前にサポーターの方の意見もちょっとでもね取り入れられたらなということで Twitter と連動させて企画にしております。ということでまあ私たちであったりファンの皆さんが選んだ MVP ということで長谷川アーリア・ジャスール選手、はい、選ばれました。まあ文句なしですね。21試合全試合出場しております。1485分5得点2アシストというところでやっぱりねチームの核となっております。本当にまあ今までの現役生活、まあ、フォワードサイドボランチっていうところでねいろんなポジションを経験してとても高いレベルでこなす選手なんでね、まあ恩師であるねランコポボビッチ監督の元にまた戻ってくるというところでかなり注目は集まっていた中でのやっぱりこの活躍、まあ、今現在ね町田調子がいいと、まあ、先ほど挙げた太田選手であったり、まあ、長谷川選手っていう新加入の選手の活躍っていうのはかなりね大きいのかなと思います。はい、そして注目すべきポイントもう1点ディフェンダーですね。こちら A 評価2人います。高橋選手と三木選手ですね。去年もね高橋選手は東京ヴェルディでかなり試合に出れていた選手なんですが、まあ、センターバックとして、まあ、1得点1アシストとてもね攻守にわたる素晴らしい活躍しております。まあ三木選手もね山形からの補強ってはなってるんですけど、もともと町田ゼルビアの選手で勝手知ったる選手とお互いねサポーターも三木選手も町田ゼルビアについてもたくさんねもう今までの活躍とかもあって
ったりするので信頼の遺跡だったと思うんですが、こちらもね、まあ、20試合出場の1得点1アシスト、まあ、マチダゼルビア去年もねそんなに守備がものすごく厚かったというわけでもないのでね、かなり固定メンツで戦ってきた中でやっぱり層を厚くする補強素晴らしいですね。出本選手に関してはまあ高江選手と一緒ですね。去年はレンタルで、まあ、今年もねベテランとしてしっかりと存在感見せてくれております。まあ、そして残りの4人ですね、まあ、森下選手、デューク・カルロス選手、奈良坂選手、森下選手なんかはね特にまあレンタルでセレッソから来ている選手で、まあ、スタメンとかはなかなかないんですが、まあ、8試合260分というところで、まあ、これからまたこの森下選手だったりね奈良坂選手もまあ途中出場なんかがあったりして、まあ、これからまた増えていくんじゃないのかなっていうところはありますね。まあ、ルーキーなんで、高卒ルーキーですからね、試合に出れているだけでもすごいところはあるんですけど、これからに期待かなというところがあります。そして茂木選手、こちらもね、注目されてはいたんですが、やっぱり正ゴールキーパー福井選手の壁は厚いのかなというところがありますね。まあ、セレッソとしてもね、茂木選手、どんどん試合に出てほしい存在なのかなと思うんで、こちらの選手もね、期待していいんじゃないかと思います。では、ちょっとね、まとめみたいなスライドにちょっと行ってみましょう。はい、こちらの評価 SABC の4段階評価で付けさせていただいております。まあ、S 評価はね1チームしか付けてないんですが、まあ、こちらあのチームの順位であったり成績とかっていうところではなく、まあ、補強組がどれだけ試合に出れているのか、イコールどれだけチームに貢献できているのかっていうところの評価ですね。なので、まあ、マチダゼルビア、まあ、こちらの11人なんですけど、まあ、スタメンに出ている試合数が多い選手並べていった感じなんですが、まあ、それを見てもね約半分ぐらいが補強組といったところで、まあ、B 評価つけさせていただきました。まあ、本当にこれから多分チョンテセ選手であったりドゥドゥ選手っていうのは多分出場機会が増えてくるんじゃないかなと。で、先ほど言いましたディフェンスラインのね若手の選手、奈良坂選手、森下選手であったりもそういったところが期待できるということで、まあ、これからねどんどん補強組の活躍増えていくんじゃないかなと。で、こちらのチームに関しては本当にもともといる選手がね活躍しているところで、でしかも、まあ、外国人フォワードが本当に今年どんな活躍をするんだって言われた中で、その選手たちがあまり出ていないっていうところがやっぱり末恐ろしいところでありますよね。まあ、好調、かなりね補強組も貢献できているんじゃないかというところは見て取れます。そして東京のもう1チーム、東京ヴェルディ見ていきましょう。はい、こちらもフォワードがすごいんですね。やっぱり今年語る上で欠かせないのが佐藤亮が選手ですよ。大卒ルーキー、はい、フル出場ですね、21試合。そしてまあ分数的には1236分というところで、まあ、かなりね3分の2以上は出場していると、まあ、素晴らしいですね。ルーキーで6得点2アシストというところで、数字的な面でも本当にねパッと見ていい成績残しているのが分かりますよね。フォワード3人いる中の真ん中でプレーすることが多くてですね、まあ、この佐藤選手、まあ、これからちょっと J1 のチームとかもかなり注目せざるを得ない選手になってくるんじゃないのかなと思いますね。そして、まあ、開幕直後ですかね、開幕する直前ですかね、本当にまあ移籍が決まったジャイルトン・パライバ選手ですね。最近ちょっと試合出場増えてきてますね。今年ねコロナとかもあって外国人難しかったとは思うんですが、なんか4試合スタメンで出ておりまして、得点はないんですけどね、2アシストというところで、まあ、ジェフ戦も結構いい働きされましたね。まあ、C 評価ではあるんですけども、まあ、こちらの選手、まあ、途中からというところでね、これからも多分またスタメンの試合も増えていくとは思います。で、ミッドフィルダー、こちら3人ちょっとね注目ですね。梶川選手、加藤貢献選手、もうこちらはねもう僕が多くを語らなくても分かってる方多いと思います。梶川選手ね、ほんと素晴らしいですね。そしてこちらツイッター、一番人気があったのはやっぱりボランチセンターバック大車輪、加藤貢献選手ですね。こちらも佐藤亮賀選手と一緒で、まあ、21試合ということで、1880分がマックスなところで1821分出場というところでね、本当に欠かせない存在になっています。まあ、北九州の頃からね結構他に目立つ選手はいなからでも、ゲームメーカーは加藤貢献選手みたいな活躍してたかと思うんですけども、まあ、本当にヴェルディでも欠かせない存在になっていますね。そしてまだスタメンの出場がないんですが、持井選手、こちらもね佐藤選手と同じく明治大学の選手となりますが、まあ、最近ちょっと、まあ、本当にちょこちょこっとなんですけどね、途中出場が増えてきてますね。こちらの選手も多分後半戦どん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 試合数増えてくるんじゃないかな、ちょっと注目の選手ですね。とっても上手いプレーをする選手で、ミッドフィルダーでこれから多分どこのポジションになっていくのかなっていうところも結構注目ではあるんですけどね。まあヴェルディやっぱりミッドフィルダーのね若手の育成うまいんで、こういう選手ちょっと注目したくなりますよね。
そしてディフェンダーです。こちら評価分かれるところですね。安西選手、富澤選手なんてところがね、オフは注目が集まったんじゃないでしょうか。ただね、なかなかスタメンとかでね、試合に貢献できているのかというところではちょっとね、評価が低くなってしまいました。 C 評価と。ただまあ富澤選手だったりね、これから多分しんどい時期になった時にベテランの力って絶対必要になると思うんですよね。っていうところで、まあ、まだまだこれからかなというところは考えられますね。そして評価が高いのが山口選手とウンドカ・ボニフェイス選手ですね。まあ、こちら文句なしです。まあ、ウンドカ選手はねスタメンで出ることが多いんで、13試合でも1000分超えてきましたね。 A 評価になります。そしてやっぱりこの山口選手ですよ、最近の注目は。はい、まあ、左のねサイドバックで出ることが多いんですけども、スタメンで出るようになったのがね前半戦の後半の方なんで、まあちょっと分数が足りなくて B 評価というところにさせてはいただいたんですが、まあ、現在ね2アシストというところで、これからどんどんスタメン増えていきます。この選手、福村選手とね競争にちょっと勝ち始めているんじゃないかなってところ、注目ですね。そして同じく注目なのが笠原大輝選手です。中央大学、なんか本当に大卒ルーキーが素晴らしいですね。このチームはまだ4試合235分ではあるんですけども、まあ、こういった加藤光健選手、ウンドカ・ボニフェイス選手なんていう、まあ、本当に実績も若さもあふれるセンターバックが2人いる中で、大卒ルーキーで出場試合があるっていうのは、やっぱりかなりサポーターとしてもね、チームとしてもとても嬉しい楽しみなところではあると思うんでね、これからに期待が高まると思います。そしてゴールキーパーですが、長澤選手、まあ、こちらもね佐藤選手と順天堂大学のルーキーが入ってはいるんですが、やっぱりまあマテウス選手のね壁は厚いというところで、ゴールキーパーはね試合に出るのはね大変なので、マテウス選手素晴らしいですからね、っていうところも D 評価仕方がないのかなというところですね。ではこちらもまとめ見ていきましょう。はい、こちらもまあ右の11人スタメンで出ている数が多い選手ですが、まあ、山口選手とね福村選手はほぼ同じぐらいのスタメン試合出場数というところで、まあ、カッコつけさせていただきましたが、こちらもまあ4割ぐらいというところで、まあ、B 評価つけさせていただきます。まあ、加藤光健選手が本当に偉大ですね。そしてやっぱり補強組を語る上では外せないのが佐藤涼河選手、本当に衝撃はでかいですね。素晴らしいです。そしてまあ山口選手であったり、そういったところの若手選手の出場機会も後半戦どんどん増えてくるだろうと。新外国人のジャイルトン・パライラ選手、やっぱりねスタメンで出られると怖い選手ですね。なかなかやっぱり東京ヴェルディ J2 来てからね、ブラジル人ちょっと怖い選手多いですからね。ドーグラス・ビレイラ選手であったり、アラン・ピニエロ選手だったりとかもねいましたけれど、まあ、なんかちょっとそういった感じのなんかアラン・ピニエロ選手みたいな存在になるんじゃないかなみたいな、ちょっとかぶったりするところもね僕としては、まあ、ジェフでも活躍しましたしね、まああったりするんで、ちょっとね後半戦注目すべき選手は結構多いんじゃないかなというところで、こちらの東京の2チーム上にも行けるし下にも行けるしっていうところでね、かなりいろんな注目の仕方あるんじゃないかなと思います。はい、まあ、こちらのねいろいろスライドで情報、まあね、いろんなサイトでね調べながらちょっと書いてはいったんですが、もしね間違いがありましたらコメント欄の方でねぜひご指摘いただければなと思います。まあ、ちょっとね甘めに見ていただければなと思います。まあいろいろね統一評価でやっているんで、結構活躍ね試合で活躍してるけどちょっと評価が低いとかいろいろあるかとは思うんですが、まあねそこら辺はなんかネガティブにね捉えるのではなく、まあ、この選手まだ試合あんま出れてないけどすごいいい選手ですよみたいなね発信の仕方をコメント欄でねぜひぜひしていただけたらなと思います。はい、こちらの企画 J2 全22チームすべてやるつもりです。こちらがね3本目の動画になるんですが、次は北関東の2チーム、ザスパ草津群馬と栃木 SC さん、ちょっとやらせていただきます。ジェフが苦手な北関東の2チームになりますね。まあ、こちらもかなりうまくいってるのかどうなのかっていうところはね、ちょっとね、サポーターによって分かれるところかと思うので、まあ、ちょっと楽しみな動画になるかと思います。はい、まあ、我々ね、こちらのシリーズ動画、まあ、できれば毎日更新やっていければなと思うんですが、他にもね、ジェフユナイテッド市原千葉をね、応援する動画なんかもやっておりますので、ぜひね、他の動画でも会えたら嬉しいです。柏には負けられない。